アダチョン県 TV をご覧の皆さん、こんにちは。アダチョン県本部長の西柔です。皆さん、こんにちは、こんばんは。アダチョン県統括マネージャー、ドラム義塾塾長の今成秀樹です。はい。ここ数回は、キックペダルの話をね、はい、散々してますけども、はい、結構数喋りましたけど、うん、今回はですね、フットボード、あとはアンダープレート、はい、板物の板物の話をしたいと思います。はい。ね、まあ板欠かせないですけど、踏むところはね絶対板じゃないと困るし、うん、でアンダープレートに関してはね僕ら取っちゃってますけど、うん、ねないのとあるのがあったりするんですけど、ねね、何が違うのかとね、その辺も今西さん板じゃないと困るって話をしたんですけど、はいはい、昔のペダルまあなんか好きでいろいろ見てるんですけどね、うんうん、昔のペダルで面白いのがあって、うん、まあ考えたらこういう板をこう踏みゃいいじゃないですか、ほうほう、板1枚こっち、はいはい、っていうのがまあ一般的だったんですけど、昔はやっぱりいろいろ試行錯誤するもんで、うんうん、こうでしょ板、うんうん、じゃなくてね、こういう薄い板を3枚ぐらい使って、ほうこんぐらいの厚さの、ほうなんて言うんでしょうね、形にして踏むってペダルもあったのよ。もう本当に100年前とかの話だけど、ほうほう、要するに板状にする技術がまあなかったのかもしれないよね。はあ。あとはなんかこう、家具調みたいな、間がぐわっと掘ってあって、真ん中抜けてるようなペダルとか、昔はね、結構いろいろあったんですよ。はあ。長いのから短いのから、こう、規格が統一されてくるまではね。うん、まあ今も別に統一はされてないけど、うん、おおよそみんなやっぱり、うん、どんな工業製品もそうだけど、あの、人気者が出ると、はいはい、それに寄ってっちゃうじゃないですか。うんうん、だからこの長さぐらいが踏みやすいよね。うちは違うって言ってもやっぱ売れねえなってやめるっていう繰り返しだと思うんで。うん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 、やっぱりその前まで多分世界基準って多分ね、あのスピードキングぐらいだったと思う。ほうほう。でスピードキングラディックのね、うん、とかとサイズ変わらずにすごく変革を起こしたのがよいしょこれよね、うんうん、カムコ。カムコ。カムコが多分80年代頭70年代ケツぐらいに出てきて、あ、このチェーンペダルってすげえなってことになって、動きは速いし、パワーは出るし、すごいなってなったんだけど、もっと多分すごかったのが、このフットペダルの形をもう、ある程度企画作っちゃったようなもんだと思うんですよね。で、まあ当時のアメリカのメーカーなんで、あの、潰れたり、復興したりを繰り返して、いろんなメーカーにこの、あの、生産機材と一緒に販売の権利をこう譲っていっちゃうんだけど、で、生き残っているのが、その、たまに、行った権利を使ってこうやってまた玉が復刻したりとか、うんうんうん、あとよくよく見てもらうと分かるからね、恥ずかしい話で西さんとほぼ同じペダルなんだけど、これもねちょっと痩せてるけどね、あここ形はこのなんていうのコークボトルみたいな形してるっていうのはこいつの名残なんだと思うんだよね、うんうんうん、で古いあの DW のこのポストとかこの横の棒あの棒の部分とかは本当に同じ形してて、うんうん、だからこういうペダルっていうのだよっていうのが、こう、1980年代ぐらいにもうバンってこいつが作っちゃって、うんうん、あとはみんなだからこれの真似と、ちょっとこう、特許逃げるようなことをずっとやってきたんだと思うのよね。なるほど。この辺が、我々が叩いているペダル、現代ペダルの最初だと思う。うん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 、その前までやっぱちょっと変わったペダルもいろいろあったから、あの、アメリカ起源の、日本とかに渡ってきたペダルってのはこの辺だ、うん。だからソナーとかは全然常識違うもんね。ああ、そうか。うん。なんかすげえでかくて、あと横のポストの位置がえらい高いとかあって。はあ。なかなかだから、あの、国も大陸自体が違うから、こう規格が統一されてない感じがあるよね。うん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 、なるほどね。そうか、そうか。うん。この辺のペダルっていうのがやっぱりスタンダードだったんだけど、うん、やっぱり、あのドラム自体もそうだけどどんどん重厚長大になってって、うん、大きい音で思いっきり踏める機材がいいって言ってるから、うん、これだとちょっとやっぱり靴の大きさに対して心もとないので、はいはい、でアップデートされた5000っていうのがもうこの大きさになって、これももう90年代初頭ぐらいかな、なので今やもうこれの方が皆さん見たことある大きさだと思うんですけど、うんうんうん、これが現代では標準ですよね、うん、これぐらい大きい方がそうね、うん、そうね、で大きい方が当然力もかかりやすいし、うん、こいつ自体の自重もあるので、はいはい、でかい音出ます、うんうん、ただやっぱ帰りは遅い、うん、
これはもう物理的に避けられないので、うん、ってことはやっぱスプリングテンションを重くするしかなくて、うんうん、スプリングテンション重いとやっぱ踏み込みちょっと重いし、うん、ドッカンドッカン踏む感じにはなりますよね、うん、でそうだ当時これが出てしばらくした頃の当時って DW っていろんなこと考えてて、うん、ここにさ重しつけさ知ってる？いい知らない。ダンベルみたいなやつをね、ガチャンってくっつけんの、はあ、もうものすごい踏み込み重くなってドッカーンと音するんだけど、あなるほどそうかそうかそうか、何をかそんなことしなくていいのにみたいな、もう今は当然生き残ってないですけど、あ当時だからいろんな試行錯誤があってここに重しをつけるとか、あとあなんかここのとこのねかかとがエレベーター式に上がる機構とかもあって、あったね、何のためにっていう、そうだそうだ、これもなくなっちゃいましたけどね、そうだね、うん、っていうのもあってフットペダルとしてはそういう経緯があって、うんうん、まあ昔からするとどんどん大きくなってる傾向はありますよね、うん、あとは最近流行ってるのが前回も話したジョジョメイヤさんのペダルとか、あと僕が最初に買った FP720 とかもそうだけど、うん、ロングボード、はいはい、たかが 3-4cm だけどこう長いやつってのがあって、うんうんうん、あれも結局踏める場所が広いからいいとかいろいろ言うんだけど、うん、まあ動きがどうしても緩慢にはなりますよね長い、うん、まあね、あれがね、まあ僕はちょっと受け付けなかったですね、ほうほうほう、散々試したけど、だからまあ長さとしてもこのカムコ式、うんうん、DW ぐらいの長さっていうのは今んとこ標準ですね、各メーカー見てても、うん、あんまり極端に長いとやっぱりちょっと特殊な感じにはなっちゃうかなと、うん、なる